をしていただきますようよろしくお願いいたします。それでは2015年3月8日主の十字架クリスチャンセンター東京安宅教会主日第二礼拝を始めていきたいと思います。それではお祈りいたします。愛する天のお父様、皆をあがめます。お一人お一人をこの第二礼拝に集めてくださり、共に礼拝できる恵みをありがとうございます。さらに私たちが霊と誠をもってあなたを礼拝し褒めたたえることができますよう助け導いてください。またお一人お一人にあなたの恵み祝福をお与えください。お願いいたします。まずはじめにあたり感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでははじめに賛美をもって主を褒めたたいてまいりましょう。それでは、共に賛美をもって主を礼拝していきたいと思います。最初にお立ちになる方はどうぞお立ちください。涙とともに巻かれた花
困難に対してこの人の考えでこの捉え、またこの人の方法でこの解決を求めるのではなく、この主のもとにそれを持っていき、この主にこの求めていきなさいと主は言われます。この主は豊かにこのあなた方のこの信仰を通して働き、この問題解決におけるこの勝利を豊かに表していかれると主は言われます。さらにこの基本的な信仰生活の土台であるこの祈りと、また聖書の読み込みをさらにまた強めていきなさいと主は語られます。主はこの豊かにこの祈りを通して語り、また聖書の御言葉を通してさらに触れていくと主は語られます。さらに主の働きは大きく進展発展していく中で、確かにまたこの風圧というのも強まっていくと主はおさらいます。しかし確かにこの神の言葉に立ち信仰の歩みを全うしていく中で、確かに主はこの不可能な壁をさらに次々と打ち砕き、圧倒的な勝利を表されていくと主はおさらいます。それではもう一度主の前に賛美を捧げてまいりましょう。Yes, he lives. God is working.
愛する天のお父様、この賛美の時ありがとうございます。また予言の言葉を感謝いたします。朝の通過礼拝豊かに導いてください。この時を感謝してイエス様の御名によってお祈りします。アメン。感謝します。どうぞお座りください。それではしばらくの間お祈りの時を持って参りたいと思います。共に主の前に静まって主との交わりの時、お祈りの時を持って参りましょう。お祈りをそこまでにしていただきまして、再び賛美をしてまいりましょう。それでは主の祈りを共に祈っていきたいと思います。初めての方はモニターの方をご覧ください。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国をきたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなせさたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。
それではパウロ秋元牧師に導いていただきまして、聖餐式を行いたいと思います。聖餐式を行います。聖餐式とはイエスの死を告げさせるものであります。この教会ではどこの教会の方でもイエス様を信じ洗礼を受けられた方、また洗礼を望んでおられる方々にはこの式に加わることをお勧めしております。またインターネットでこの礼拝に参加されておられる方々でイエス様をすでに信じておられて洗礼を受けられた方、望んでおられる方々はぜひこの式に加わってください。またインターネットの方はご自分でパンとブドウジュースを用意して参加してください。お祈りします。天の様、このパンとブドウジュースを豊かに祝福し、インターネットの方々のパンとブドウジュースを豊かに祝福してください。そして私は人々に恩かどんちの恵みを表してください。イエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。それでは共にお祈りしたいと思います。もしこの中に罪がありましたら、それを神様に告白しておいてください。今夜の祈りをイエス様のお名前によってお願いいたします。アメン。イエスはパンを取り、祝福して同じこれをさっき彼に与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。キリストの体でございます。イエスは彼に言われた。これは私の契約の血です。多くの人のために流されます。キリストの血をいただきましょう。それではお願いします。
テロ様、この聖餐の恵みをありがとうございます。イエス様の名前によってお願いします。アメン。それでは感謝の献金の時を持って参りたいと思います。神の国と神の義を共に賛美しつつ、献金の時を持って参りましょう。神の国と神の義をまず求めなさい。そうすれば皆与えられる。ハレルハレルヤ。Seek ye first the kingdom of God, and He is righteousness.Shall be and dear to you. Hallelujah, それでは献金の感謝のお祈りを司会者の方でさせていただきます。愛する天のお父様、この献金を感謝いたします。今あなたから与えられましたものの一部をあなたの御前にお捧げいたします。どうぞこれらを清め、御国の働きのために用いてください。また捧げられましたお一人お一人に豊かに祝福をお与えください。お願いいたします。感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでは本日のメッセージのための聖書箇所をお開きしたいと思います。本日のメッセージ箇所は黙示録1章17から18節になります。新改訳聖書第3版のお持ちの方は477ページ、第2版のお持ちの方は438ページになります。それではお読みいたします。それで私はこの方を見たとき、その足元に倒れて死者のようになった。しかし彼は右手を私の上に置いてこう言われた。恐れるな、私は最初であり、最後であり、生きているものである。私は死んだが、見よ、いつまでも生きている。また死とハデスとの鍵を持っている。本日はこの箇所を通して、特別賛美、またしばらく賛美の後にパウロ秋元牧師にメッセージを取り継いでいただきます。